エンリキー・ジョコは、ドミニカ共和国にある湖。ドミニカ共和国最大の湖であり、円湖である。湖面標高はマイナス45メートルであり、大陸以外の地域、また、カリブ海地域の最低標高地点である。ネーバ山脈を見渡せる、湖の南岸西に79ミルの位置には、ハイチの首都ポルトプランスが、東岸にはドミニカ共和国のネーバがある。 ワニが生息できる世界でも数少ない塩湖である。湖はエンリキー・ジョ・プランテイン・ガーデン断層によって形成された地高帯に位置しており、この断層は2010年ハイチ地震を引き起こした。湖の名称は16世紀初頭にスペイン人征服者に反旗を翻したタイの族の主張エンリキー・ジョに由来している。かつてこの地域は大西洋にある海峡だったが、 1> 約1万年前に水位が低下し、焼け出るスール川の堆積物が海峡に堆積して海峡が消滅したことで地溝が形成された。湖の幅は9から12ミルである。地溝はハイチではカルデサク策定地とドミニカ共和国ではエンリキー所の穴として知られており、地溝の一部分は海面下にあって巨大な塩湖で覆われている。湖の表面積は七十五。 平方キロメートルであり、湖面標高はマイナス45メートルで、カリブ海地域の最低標高地点である。湖の周水域には10の消火栓が流れている。北側のネイワ山脈方向から流れる川の流れは耐えることがないが、南側のバオルコ山脈方向からの川の流れは、季節によって途切れることがある。遠暦以上から流れ出る川はない。湖の水位は、 嵐の発生による降水や高い蒸発率などが組み合わさり時期によって異なる。塩分濃度は 33ppt から 100ppt 以上までの間で変動する。この地域では地震はありふれている。地溝にはソマートル池という別の巨大な塩湖もあり、ソマートル池は全域が国境を越えて配置にある。湖には カブリートス島という一つの島があり、ワニとフラミンゴが生息することで有名である。寒気に水位が低下すると、島は大抵サスで本土とつながる。バルバリータ島、イスリータ島という二つの島もあったが、2011年12月の洪水で消失した。一帯は暑く、降水量は年平均約24人の半、乾燥気候である。 サボテンのような乾燥地で繁栄する植物を見つけることができる。2000年代後半以降、湖の表面積は劇的に増大している。2004年の記録では164平方キロメートルだったが、2011年の測定では350平方キロメートルとなった。湖面の上昇は湖に接する町に住む住民数100人に影響を与えている。かつては、 耕作に適した土壌の質に湖の塩分が損害を与え、仮に水位が低下した場合でも広大な農地が耕作できなくなるとされる。湖面積増大の理由が議論されているが、近年のこの地域の降水量が増加したことや、固定の上昇につながる堆積物が森林伐採によって増加したこと、湖面からの蒸発速度を低減している温和な気候など、 いくつかの理由が組み合わさった結果だとされている。ありがとうございます。